オーバーフェンダー届きました。開封していきます。バンクーバーから1時間くらい離れた田舎道ゆっくりと走っています。皆様いかがお過ごしでしょうか。オートウエストエンドです。今日は eBay で購入した BMW X5 用のオーバーフェンダー届きましたので、こちらを開封していきます。 eBay のストアでラトビアからの発送となっていました。僕今まで購入したラトビアから発送されるパーツ、外れに当たったことがないので結構ね信頼を寄せています。ですがこの包装自体はね、もう手作り感満載と言いますか、もうこれ用に作られたものではなく、あり合わせのものをねぐるぐる巻いた、そんな感じがしています。これもなんか四角い普通の段ボールをこの U 字型にしたような感じになっていました。思ったより軽い。アイテムの商品ページを見るとガラスファイバーでできているということなので、普通のね樹脂製のプラスチックのものよりも軽いと。そして手垢みたいなのがついています。落ちればいいんですけどね。商品ページにはマット加工にはなっていますが、ペイントをした方が見た目は良くなると書いてありました。ペイントしようか、もうこのままつけようかちょっと悩んでいるところですが、ここ見てみてください。端っこの切り込みなんですけども、なんかねちゃんとしたラインではなく割といびつです。グラインダーツール使ってね手作業で成形したんでしょうかね。どう見積もっても機械でカットしたという断面ではありません。これちゃんとはまるかというねそういう不安が出てきましたが、なんとかしてはめたい。2万円ぐらいで4本セットで買えたので、値段的にも格安なんですけどね。はい、そしてこの突起部分、これがボディのとの間にはまるはずなんですが、ここの切り方もねだいぶいびつですよね。不安が増す開封動画になっていますが、ちなみにリベットを取り付ける部分には穴が開いていないので、自分でねドリルを使って開ける必要があります。これ皆さんもねオーバーフェンダー買うとき、この穴が開いてるかどうか確認した方がいいと思います。僕のドリル最近壊れて捨ててしまったので、新しいのを買うか、あとコンパクトな手に収まるサイズのが小さいねドリルあるんですけども、それで開けれるかどうかちょっとそれも考えないといけない。雲の抜け殻、ラトビア産。そして全体的に4本見てみましたが、特にね割れたりとかそういったことはなかったので、そういった点ではね一安心ではあります。フェンダーを止めるためのリベット、これも別途購入していました。これ eBay のストアでは全部ねセットになって販売しているところもあるので、それを買ってしまった方が楽といえば楽だと思います。はい、2種類こちらですね。概要欄にパーツナンバー貼っておきます。で、このシャワーノズル取り出したのはね、またさらに鳥にやられてフロントガラスまで飛び散るほどとても派手にやられましたが、直射日光とかで乾燥してね塗装面侵食しても困るので早めに落としておきます。
冒頭からの続きになりますが、今日はね郊外にちょっと用事がありましたので、そのタイミングでちょっと駐車場に止めてオーバーフェンダー合うかどうか、ざっくりとですけども合わせてみたいと思います。ここあたりに来るともうさすがカナダといった感じで、一軒一軒が大きい、もう車いじり余裕でできそうです。先日ヘッドライトコーティング失敗してしまいました。こうやって見るとそこまで悪くないのかなとも思いますが、完璧にするためにまた近々やっていきたいと思います。そしてこちらが純正のフェンダー、2種類設定があって、こちらはスリムタイプ、そして20インチを履いてしまうとこのように15ミリとか20ミリはいってないぐらいですかね、出てしまいます。これを今回買いましたオーバーフェンダー、社外品のものがハマるかどうかということで、こんな感じでね合わせるだけですけど見ていきたいと思います。でね、こちら側合うんですけどね、右側がね、後ろ側が全然合わないんですよ。めちゃくちゃ今これ焦ってるんですけど、これフロント用でした。はい、ちゃんと合うもの持ってきてね、こうやって合わせてみると、大丈夫そうですね。細かい断面のところとかいびつな部分は隠れる仕様になっているので、そこまで気にしなくてもいいのかなと。問題はね、ちゃんとリベットの穴を正しい位置に開けて取り付けられるかどうか、そっちの方が重要になってきそうですが、この穴開けもね難しそうですね。ちなみにリベットを取り付けるリベッターとかリベットツールとか言われるもの、手元にありません。なのでそれもまた別途注文しなければいけないということで、割とこのフェンダーのパーツをね買っただけではすんなりと取り付け作業に移れないといいますか、付随する工具がねいろいろ必要になってきます。こちらのオーバーフェンダー、純正でも設定がありまして、基本的にはもう全く同じ形状だと思います。ですのでこの取り付けても辛い位置にはならないですね。なのでスペーサーとかもね今後つけていくのかなと思います。さらにタイヤ幅の狭い僕の冬用タイヤを履くと、それこそだいぶ内側に入ってしまうので、冬までになんとかしなければいけないなとか考えながらやっていますが、こちらがちなみにリベットが来るくぼみです。大体の位置は来てるんですけども、これもね正確でそうだな、うまくいくかちょっと心配。別のフェンダーでもちゃんとね合うかどうか見ていましたが、ほぼほぼいい感じではないでしょうか。実際に取り付けてみないとわからないというところでもあるんですけどね、見た目にも大きなズレというのはありませんでした。ところで視聴者さんの中でこのマット加工の社外品のオーバーフェンダー購入されて塗装せずに付けられた方いらっしゃったら、コメント欄でそのね経過状況を教えていただきたいです。マット加工にいろいろあると思いますが、これはね傷にはならないけど跡がつきやすいタイプ。クリアとか吹いてしまった方がいいのか、それが失敗のもとになってしまうのか、取り付けてからだとねその塗装とかも大変になってくると思うので、ちょっと判断しなければいけない、そんな感じでございます。というわけで今回はオーバーフェンダー届きましたので開封をしてきました。リベッターツール購入してからの作業になると思うので、もう少しかかってしまうと思いますが、お楽しみにしていてください。今回の動画参考になったという方はいいねボタン、登録ボタンをお願いいたします。それではまたお会いしましょう。